いしょっと。おはようございます。ですね、それでは、今日ですね、6月、今日は23日ですね。今日6月23日、水曜日の、応用微分方程式論の、授業を始めたいと思います。はい。それでですね、今日は、前回の続きからいきたいと思います。ルジャンドルの微分方程式ですね。これの積分表示解の話です。で、今は、μというのは、これは、複素数まで拡張してます。級数表示解の時には μ は、自然数の範囲に、制限してましたけど、整数だったかな？自然数だったかな？とにかく制限してましたけど、それに対して、積分表示解の場合には μ は複素数まで許して考えていきます。で、ルジャンドルの微分方程式の場合の積分表示解はこの形に置いて解くのが非常に、都合がいいというふうなことが知られていて、で、これを、オイラーの変換とかいうふうな名前がついてます。で、前回これで代入して、それで、Z に対する高等式として成り立つようにって条件をつけた上で導いたのがこの青いところの3つです。で、前回の中で、この、V を求めるときに、ラムダの前の符号が抜けてました。ので、訂正します。前回の、ビデオ収録のやつも、やっぱり、これ間違えたまんまで最後まで書いちゃったんですが、基本的に V に対する微分方程式を解くあたりのところで、ちょっと符号をいくつか2箇所ほど書き忘れてしまって、書き落としてしまって、そのために出てきたもので、前回のホワイトボードのところで写真を撮るときに、訂正したやつを載せておきました。はい。で、このホワイトボードの中で前回からの変更は合計6箇所です。緑で矢印を書いておきました。はい。で、皆さんにこのホワイトボードの書いたやつはもうすでに送ってあるはずです。先ほど PDF を添付して送りました。で、ここから先はですね、最後のこの式ですね。指示棒はあった。この式ですね。こいつを、満たすように積分路 C を、決めるというか、こいつを解いて C を決めるんだって、この式を満たすような C を、とにかく複素平面上で見つけるということになります。はい。で、ここのところに1マイナスゼータのマイナスラムダ乗とかいうやつとか、Z マイナスゼータのラムダマイナス1乗っていうのが上がっていて、ラムダとしては μ またはマイナス μ マイナス1で、μ は複素数でもいいよって書いてあるので、これは複素関数としてのべき関数なんです。はい。複素関数としてのべき関数です。ここが、この問題、この話をここから先ややこしくするところです。はい。で、ただ、ニューがですね、ニューが、このニューがもし、自然数の場合には、級数解で、導出した長期化微分方程式が、長期化微分方程式じゃないですね。第一種のルジャンドル関数とか、第二種のルジャンドル関数が出てこないとおかしいんです。というか、出てきてほしいんです。はい。で、出てきます。で、基本的にこのし、あの、この、まず、べき関数をちょっと、複素関数のべき関数を思い出すと、ここの赤の枠で囲ったような話になります。まず、対数関数っていうのは、これは指数関数の逆関数として定義した上で、それで極座標表現をそこにちょっと入れることによって、ログ Z はこんな風に書けるんだよという話を、まず、複素関数で教わると思います。で、ログ Z っていうのは Z の絶対値と、それから虚部として Z の変革が出てくるんですね。はい。で、Z の絶対値を、Z の絶対値を R として、ここのとこ抜けてますね。R を Z の絶対値として、それから θ0 っていうのを、ここはここに、だからカンマつけてる。
こう考えね。はい。R は Z の絶対値として、それから θ0 っていうのは、0と 2π の間にしておいて、しかも、cosθ0 と sinθ0 がそれぞれこういう風になるような θ0 を、変革の主値という風に言ってるんですね。プリンシパルバリューね。プリンシパルバリューと言っていて、その θ0 と R を使ってこんな風にかけて、それで、必ず 2nπi だけの、2nπi だけの不定性が、虚軸方向に出てくるんですよというお話を複素関数でやったと思います。それからもう一つ、べき関数。z の α 乗。α はこれ複素数で構いません。で、z の α 乗っていうのは、これは z の α かけるログ z というふうに定義して、ログ z から定義してくださいねという話になっています。はい。で、ログ z そのものがとにかく 2nπ だけど無限個の不定性を持ってますから、そうすると あの z の α 乗というべき関数もやっぱり無限個の不定性を持ってるわけです。で、こういう無限個の不定性を持っている関数のことを複素関数論では無限多価関数と言ってるわけです。逆に、ということは入力が1個に対して無限個のですね、値が出力として出うるということになります。ここがログ z とか z の α 乗の恐ろしいところです。はい。恐ろしいところであり、面白いところです。で、逆に言うと、エクスポネンシャル z とか sin z とか cos z とか、ああいう関数っていうのは、1入力に対して必ず1つしか出力が出てこないんです。はい。1入力、1出力なんですね。なので、ああいう関数のことを一価関数と言ってます。このあたりのところは、複素関数のところも、初等関数のところの、を教わるときに、教わる、そのセクションのところに、大体の教科書に書いてありますので、そのあたりを見てください。はい。で、その上で、今、ここの中身がとにかく全部複素関数でいう意味の、べき関数になってます。なので、まずそのべき関数をこの赤枠で書いた通りの定義に忠実に従って、ログを使って、表してやると、こんな形になります。で、これ、要するに、こちらの最初のエクスポネンシャルの括弧の中身っていうのは、要するにログ z がログの、要するにログの、実部は必ず、z の絶対値のログになるんだよっていうようなところから来ているのがこっちです。そして、2番目の指数関数の中身っていうのは、この、虚部は、z の変革になるんだよっていうような話から来ているものです。はい。で、それで、今は z の代わりに1引くセーターと1足すセーターとセーターマイナス z という、この3つの関数が、セーターマイナス z じゃないですか。z マイナスセーターですね。間違ってますね、これ。これは、z マイナスセーターですね。すいません。z マイナスセーターですね、これ。あとは、ここは z マイナスセーター、まだ。z マイナスセーターですね。はい。ということで、この2箇所ちょっと違ってました。まあ、とにかく、こういうような形に書き換えて、その上で、この角括弧の C ってやつは、要は C の終点から C の始点を引けばいいんです。ね。で、C、それで C として今何を考えるかというと、関数は、要するに、セーターイコール1のところと、セーターイコールマイナス1のところと、セーターイコール z のところが、なんか怪しい点なんですね。うん。要するに得意点なんです、これ。こうなって、この z の α 乗っていう風に書いた時点で、いわゆる、この関数に対して z イコール0っていうのは、これは n が、α が例えば自然数の時は別としてね。それ以外の時、例えばそういう場合以外を除く2の複素数に対しては、z イコール0っていう点が、これが、孤立得、皆さんが教わ、これまで教わってきたような、極とか神聖得意点とか除去可能な得意点みたいな、ああいう孤立得意点のような、
自分のところだけで発散してるけど周りは全部生息だよっていうのとは違う、ああいう孤立特異点とはまた違う種類の特異点だったんです。 Z イコール0っていう点が特異点なんです。どのような特異点になってるかっていうと、それは要するに 2nπi だけの不定性があるということは、例えば Z のアルファ上っていうのは Z イコール0という点を点から、を、Z イコール0という点で、を、の周りを、例えば、一周して同じところに戻ってくる。な、ね。戻ってくると。ここの腕をちょっとこういう風にして、キュッてやって戻ってくるときに、同じ点に戻ってきたはずなのに、2πi だけ、値がずれている。ね。変革度が 2πi だけ値がずれているために、答えとしては、2π×α だけ値がずれるような、そういうイメージなんです。基本的にはね。そうしますと、それがですね、いろんなところに影響してくるわけです。で、なので、ここではですね、要するに、z イコールマイナス1とプラス1と z っていうのを、まず、複素平面上に取ります。で、z 平面じゃなくて、セーター平面にしたのは、これ、積分変数を、要するに、この中、セーターの関数として見なさいっていうことなので、セーターが積分変数になっているので、セーター、z 平面じゃなくて、セーター平面と書いてるわけです。そして、マイナス1とプラス1と z って3つ取ってやるわけです。で、z は別にこことは借りにませんよ。このあたりに来るかもしれない。このあたりに来るかもしれない。はい。で、その時に、この z の値というプラス1とマイナス1の値を見据えた上で、マイナス1を外側に持って、プラス1と z を内部に持つような単一平曲線。なんか単一間曲線って書いてあるよね。これ違ってますね。漢字が違ってますね。はい。よいしょ。単一平曲線。単一平曲線ですね。シンプルクローズドカーブですね。はい。閉じた曲線でしかも単一曲線であるという、平曲線であり、しかも途中にトグロ巻いてないですね。これは単一曲線です。途中にトグロ巻いてないやつを単一曲線ですね。で、こういうような単一曲線、平曲線で、にからなる積分路を考えています。マイナス1を外側に、プラス1と z を内側に持つような単一平曲線です。はい。そうすると、その時に、これ、どこでもいいから視点を1個固定します。で、一番わかりやすいところで、実軸の、ここのところをですね、視点と終点にします。で、反時計回りにぐるっと回します。で、視点でのですね、絶対値、それぞれの1引くセーターと、1足すセーターと、z 引くセーターの、それぞれの絶対値をこういうふうに書いていきます。これ視点ですからね、視点でのね。それから、変革をそれぞれこういう風に書いておきます。で、ぐるっと回ります。ぐるっと回るとですね、マイナス1の周りは一周してないので、この、1プラス、セーターの変革は、シーターマイナス1のままなんです。ところが、1とそれから Z の周りは一周するので、変革はプラス 2π だけ増えるんです、これ。変革は連続的にぐるっと回してやるから、そのために1と z だけぐるっと 2π 回ってますね。で、マイナス1のところはぐるっと回らないで、なんかちょっと角度変わったけど結局角度変わってないやっていうことになるわけです。これが、変革を考える上での基本です。1枚、カッコの中がセーターの場合だけじゃなくて、1マイナスセーター、1プラスセーター、z マイナスセーター、はい。そう書いてあったら、基本的には、セーターの周りをどう回ったかってことなんです。で、ぐるっと回ります。回りました。その時の値によって、ここのところの中身がどうなるかっていうと、視点と終点でね。とにかく、で、絶対値は変わんないから、絶対値の分は共通ファクターでくくり出しておいて、それ以外のところでこんな風になるんです。そして、2π だけ、増えた分だけ、ここのところの赤いところが終点のところで変わってくるんですが、これ、もう一回括弧をばらしてやると、この中身はこういう風な感じです。で、最後のところにマイナス 2π って1個残りましたね。マイナス 2π 残って i がつきて、エクスポネンシャルの i×2π っていうのはこれは1です。だから、これ結局、
これは同じものの引き算になっているので0になるんです。ということで、これ OK よということになります。よろしいでしょうか。はい。というような、そういうロジックを使っていきます。はい。で、もしかしてこれ、1引くゼータって書いてあるから、2π 増えるんじゃなくて 2π 減るのかもしれませんが、ここもしかしたらマイナスかもしれませんが、ロジックは同じです。ロジックは同じということだけは強調しておきます。はい。こうもしかしてプラスじゃなくてマイナスかもしれません。1引くゼータって書いておいたからね。でもロジックは同じです。ロジックは同じです。はい。で、いうことです。というわけで、これで、この積分のを取れば、少なくとも、こいつは全部 OK ということになります。はい。そして、その上でですね、この new を、どちらかを選ぶと、それで、どちらかを選んだときに、第一のルジャンドル関数が出てきます。で、それを導いてくださいというのが、実は、このルジャンドルの微分方程式の、この課題。パート06の1とかって書いた課題と2という課題があるんですよ。で、1の方は、前回導いてお見せしたところまでを自分でもう一回やってくださいねっていうのが、これが、パート06の1の課題です。はい。そして、パート06の2の方は、導かれたこの結果から、要するに、2を適当にとって、積分のこういう、これともう一個の積分のの選択肢を入れておきました。で、こっちからは第一種のルジャンドル関数が出てきます。で、もう一つ別のやつで、8の字回線みたいなやつを作るやつあるんですよ。で、それだと第二種のルジャンドル関数が出てきます。で、どちらもですね、最初に積分表示なので、積分表示なので、で、第一種、第二種っていう時に、最後、こういう風に取っといて、その上で最後に new を、例えば、自然数に選んだら第一種のルジャンドル関数こんな風に出てくるよねとか、第二種のルジャンドル関数はこうだよねとかいう話になるんです。で、途中で、この積分路から何が出てくるかっていうと、new を、自然数にした場合には、シュレーフリー積分ってやつが出てきます。で、シュレーフリー積分については、僕の、応用数学、学部の時の、今、電気情報物理工学科で使っている、学部の教科書、これですね。この、応用数学 A の中の第5章に書いてあります。こちらに書いてあります。シュレーフリー積分を級数表示解から導くっていうお話は、この本の中の第5章に書いてあります。はい。どうやるかっていうと、それは、コーシーの積分公式を、逆に使うようなことをやっております。途中でロドリゲスの公式っていうのを、ルジャンドルの第一種のルジャンドル関数に対して導いておいて、さらにそこからコーシーの積分公式を使って、シュレーフリー積分っていうのを導くんです。で、こちらの話は逆に、最初にシュレーフリー積分が出てきて、そこからですね、第一のルジャンドル関数を逆に導いてやると。ルジャンドルの多項式を導いてやるというようなシナリオになります。で、もう一つ、第二種のルジャンドル関数の方は級数なんですが、それは、それもやっぱり、積分表示にしてから、そこから、級数表示になっている第二種のルジャンドル関数を導いてやるという形になってるはずです。で、詳しいことは、ただこれ、一気に打ったので、一気にタイプしてる、手筆一気に打ったので、もしかして打ち間違いが多分まだ残ってるかもしれませんが、そこはですね、ここは違うかもしれないってメールで教えてください。はい。というようなことで、メールで、こっそり教えてください。はい。お願いします。で、全部出す必要は、とにかく僕のレポートは前、最初の初回でも言った通り、全部出さないと、合格にならないわけでもなければ、全部出さないと満点にならないわけでもないです。そこは柔軟に皆さんが出してくれた、時間の許す範囲で出してくださったレポートの範囲で、きちんと、できるだけいい成績で合格できるように、うまく、考えますので、まずは、ただ、微分方程式の話、これ、応用数学としてはですね、皆さんがこれまで、数1、数2、そして高校の数3、数 A、数 B というふうにやってきた高校の数学の中のある意味一つのですね、到達点なんです。
で、到達点ってもうこれで終わりじゃないんですけど、複素関数のところで、このルジャンドルとか、それからベッセルの級数表示解とか、あるいは、積分表示解。このあたりの話っていうのは、もうとにかく、トップレベルの応用数学の、難しい話です。なので、一度見ておいて、そういうのって計算どうなるんだろうっていうのはですね、皆さん一度は見ておいていただきたいなと思っているので、その意味で、レポートという課題という形にしました。このあたりのところ、なんていうか、ホワイトボードで書いて説明してもいいんですが、まあ、他にもベッセルとか、あと長期化微分方程式の積分表示解とか、そんな話もしていきたいもんですから、話を聞いていただきたいもんですから、ルジャンドルの微分方程式に関しては、一応ここまでにしておきたいと思います。課題の方に、2つに分けておきました。ルジャンドルの微分方程式で積分表示解の話、一通り理解できて、ベッセルが分かると、その2つのやり方がそのまま長期化微分方程式と、長期化微分方程式と、それからあと合流型の長期化微分方程式の方にも使い回される形になります。はい。というわけです。はい。まずここまでで、一度区切りたいと思います。で、この後ですね、今日の後半は、ベッセルの微分方程式の積分表示解の話の方に移っていきたいと思います。はい、それでは後半に入っていきたいと思います。で、まずルジャンドル終わりました。で、これ一回消します。はい。で、またどこか書き間違ってたりするところはあるかもしれませんが、そこは、とにかく、ぶっつけ本番で、書きながら説明しているということで、申し訳ありませんが、ご容赦ください。積極的に書き間違えようとは思っていないので、はい、ということです。それでは、特にチャット入ってないな。はい。前回言ったかもしれないんですが、いよいよ本当に学生さんのワクチン接種始まりましたね。ね。僕1回目打ってきましたよ。6月16日の午後に。はい。だから先週これから行くぞって言ってきたんですよね。で、最初聞いてたらえらい空いてるって話だったんで、行ったんですよ。行ったら大変でした。何が大変だったかというと、夕方家に帰ってきてから知ったんですが、はい、6月の16日の日から、仙台駅の西口の会場と東口の会場が合体して、東口の会場のみになったんですよね。そのために、会場が結構混んでました。ただ、行ったらですね、僕1時45分に予約取ったんですが、それで大体会場の中に入れてくれたのが、大体入り口でちょっと待たされました。ここで待っててくださいって、何箇所かでちょっと止められるんですよ。で、どうなるんだろうと思ってたら、結局ですね、到着してから、全部終わるのに、そうですね、45分で終わりました。はい。で、45分のうちの15分間は、打った後、15分その場で待機してろっていう。だから勝手に逃げ出さないように、係の人が、見張っていて、いや、ちょっとって言っても、動かないでくださいとかって。いうような、そんな感じでやられました。はい。結局、だから45分かかったかな。はい。でもその程度で終わりました。はい。で、東北大学病院を動かしたのも、東北大学病院が動いたのも、基本的にそして東北大学の教職員と学生を職域接種の枠の中で動かしてくださったのも青木先生なんです。基本的には青木副学長が動かしてくださったんです。ただ青木先生はですね、自分はなかなか予約取れなくて、なかなか予約取る時間がなくていけないってブツブツ言ってました。はい。ただ、青木先生の
尽力ですので、皆さん本当に感謝しましょう。はい。それでですね、今度はベッセルの微分方程式ですね。はい。逆にどうも接種券をもらってそれで一般の枠で予約しようとすると接種券はもらえるけども予約が取れるまでに結構かかるっていうような状況も結構発生しているので、皆さんとにかく東北大学の学生であるっていうことをもちろん他大学も多分同じように学生さん行くんだと思いますが、東北大学の学生さんとしての、メリットをうまく使って早めに、打った方がいいと思います。強要はできないです。でも、打てば、なんていうか、安心感が広まりますし、なので、行くことを強くお勧めします。はい。行かなかったからってどうこうってことはないです。それから僕の講義に関しては、最終試験とかはやりませんと最初に言ってますので、全部課題の提出で終わらせますので、なので皆さん、特にワクチン接種をして、それで倦怠感が、なんか疲れたからっていう話で影響しないようにします。ただ、もしワクチン接種のために何か、どうしても課題の提出が、滞る場合には事前にメール等で、相談してください。ちゃんとそれは、東北大学の教員は、授業をやってる教員は全員そのことは十分に考慮した上で、なんていうか、授業も、それからあと成績評価も行ってくれっていう、成績評価っていうのは課題の締め切りを伸ばすとかね、そういう意味でいろいろと、配慮を十分にしてくださいっていうふうに、全教員宛てにメールが今、流れてます。だから、僕の講義だけじゃなくて、他の講義も、ワクチン2回目ちょうど7月の後半ぐらいになると思うんですが、今からだとね。なので、その時ちょうどレポートがいっぱいでっていう時には、皆さん、各講義担当の先生にきちんと、正直に相談した方がいいです。で、実際、さっき、テレビに大臣が一人出てましたけど、自分も打ったんだけど、打ったその日は腕が上がらなかったって言ってました。僕も、実際腕痛くて、腕痛くて、打った方の腕を下にして寝てると、横になって寝てると、寝ることできませんでした。痛くて。うん。でも、その程度です。で、熱はずっと、2、3時間に1回測ってみたんですが、2日間全然熱は上がりませんでした。ただ、2回目どうなるかわかんないですけどね。はい。で、今回僕やってみて、1回目打って、1回目ワクチン打ちますね。1回目ワクチン打って、それで、2回目に行くときに、2回目は、もう1回目の予約入れた段階で、それと、その4週間後の同じ時間に、この会場でっていうふうに、もう予約のところ、システムで自動的に入れられます。なので、そのことをちょっと知った上で、ウェブで予約するといいと思います。はい。それで、何でしたっけ？ベッセルの微分方程式ね。で、積分表示解としては、今度は、すいません、黒がなくなっちゃったんですよ。今注文してるんですけど、ちょっともうこれ限界ですね。明日、明後日の授業がね、持つかな、これ。C で、
これ、こういう形のやつで今度はやってみます。はい。で、この場合に、やっぱりわからないの、アンノーンなのは、これです。これが、これを積分表示解として出発点としてやっていきます。はい。この場合の積分表示解です。で、それで例によって代入します。いや、本当に、東北大で準備してくれた、あのシステムだと、僕の場合だと、僕ら教員の場合だと、予約さえ、入れておい、おいて、それで行けば、で、身分証明は持っていかなきゃいけないんです。身分証明と、あと、予約を入れたら、それに対して、問診票、2枚ぐらいなんか、印刷して持っていく紙あるんですよ。それ、印刷して、で、皆さんの場合には免許証持ってたら免許証と、あと学生証持ってった方がいいですね。学生証は持ってった方がいいと思います。はい。で、あと1回目、接種してもらったらなんか紙にシール貼ってもらえます。で、その紙なくさないようにしてください。実は僕、聞いたんです。これなくしたら、このなんかシール貼ってある、この、紙なくしたらどうなるんですかって聞いたらですね、なくさないでくださいって言われました。で、なので、いやでもなくすことありますよねって言ったら、いやなくさないでくださいって言われました。ただそれな、そういう押し問答が来ました。はい。それでこうなります。で、これ、Z で微分します。まず。ここ D データ抜けてますね。こんなような形になります。はい。で、これを、new だけが、new が入ってるやつと、new が入ってないやつに分けます。はい。で、その場で計算をしてみます。間違ってたら教えてください。積極的に間違えないようにはいきますが、で、マイナスがついて、で、ここ Z 入ってますよね。だから、で、
ポイントはまず、V セーターがここに入っているぞということと、あとは指数関数がここと、ここと、あとここに入っているっていうことなので、で、それに対して、Z がどこに入ってるかっていうと、まずここに入ってて、ここに入ってて、ここに入ってるんですね。はい。というようなことを押さえた上で、これやります。そうすると、Z の、事乗、サインの事乗括弧セーターっていうのはまずここから出ます。マイナスは事乗で消えますが、i のところにマイナスが入ってるので、それが外に飛び出してます。で、2番目、今度は、足す z、サインのセーターね。はい。があります。そしてあと、ここのところでもう一つ、プラス、z の事乗が1個入って、そして e のマイナス iz サイン、ああ、まあいいか。いいんですね。サインのセーターが入って、そしてあとここのところでマイナスここに1個外側に出しちゃいましたので、プラスになってニュー事乗の e のマイナス iz サインセーター、はい。でこれ全体で括弧となって、あ、括弧じゃないや、これ中括弧にしたい。ここからここまでですね。はい。そして、それに V セーターがかかって、D セーターで、イコール0というような式になるはずです。はい。間違ってないな。大丈夫だな。はい。一個間違ってますね。はい。ここマイナスでした。失礼します。ここにマイナスつけたけど、ここプラスですから、ここマイナスですね。はい。一応こんな感じにまずなります。はい。ここまでいいでしょうか。それでですね、その上でここを、これですね。これを見て、ベッセルさんすごいんですね。これ気がついちゃうんです。あ、これこうじゃんと。セーターで微分したやつになってるじゃんということに気がつくんです。ここが信じられないと思いますね。ここが信じられないと思います。はい。ここまでいいでしょうかって、いいでしょうかって、これ要するに、こいつがこうなったよってことね。逆に示すんです。はい。で、これを2回部分積分します。これを2回分、こことこれをかけたのを2回部分積分します。そうすると、結果がどうなるかっていうと、結果どうなるかっていうと、これ、ここで2回部分積分します。はい。そうすると、
まずこれが入って、で、あとは、まずこれが入って、カクカクの中は、こういうふうな式になってくるわけです。はい。で、これが、Z の高等式。の十分条件として何かっていうと、まずこいつが違う、この積分の中身ですねの、引きすぎた、よしと、あら、これと、あとは、ここですね。この赤で線引いた、この2箇所が0になるということが、なれば間違いなく0になります。というわけなので、この Z の高等式の十分条件ということから、何が出てくるかっていうと、これが1個出てきます。はい。で、もう一つは、ここですね。この2つで、出てくるということになります。で、それで少なくともこれを見てここから出てくるのは何かって言ったら、いわゆる全学教育で教わる、これは2回線形の微分方程式なので、これはもう偏微分の記号が書いてありますが、この時点で1変数なので、ここはラウンド D じゃなくて全微分に置き換えることができてしまって1変数しか出てきませんからね。その上でこいつは解はどうなっているかっていうと、E のプラス I ニューゼータと E のマイナス I ニューゼータとなって、これは基本解になってますよね。というようなことで、V が得られてくるということになるわけです。はい。
で、あとはそれをこいつに代入して、答えが、それで、W の形が求まって、で、こちらに V を代入してやって、これを満たすような C を見つけましょうということになってくるわけです。はい。で、この後ですね、簡単に、この、これに対して、一体最終的にはどういう積分路を取るかというお話、選択、こういう積分路が一つの選択肢ですよっていうような、そういう話をこの後していきたいと思います。で、これもやっぱり、課題に出しておきましたので、実際に手を置く、途中まではこれをなぞる形でやっていただければいいと思います。で、ここの2回、ここの、これ、下から上に、導くんですよ。これ、上から下じゃなくて、下から上にやるんだけど、ずるいんだけどね。はい。それでやるんです。それから2回部分積分はちょっと詳しく、課題で、やってくれるとしたら、式変形を書いてみてください。多分僕のですね、講義ノートの方には式変形書いてあると思いますので、それを見ながらでも結構ですから、やってみてください。はい。で、一応、これで、あとは、ここの下のやつと、この W を合体させれば、W の式が求まりますよ、というところまで行きますので、この後、あと10分ぐらいで、その話をしてみたいと思います。まずは、ここで一回切りたいと思います。はい、それでは、今日6月23日の、講義、最後の、収録になります。収録というか、最後の部分になります。また撮りながらやってます。はい、それでですね、これ、皆さんの方でも、レックして構いませんからね。自分でレクしたやつを勝手に YouTube とかに上げないでください。お願いします。それでですね、一応ね、ここでベッセルの微分方程式、ここまでで、ああ、じゃあこれで解けたねって話なんだけど、一応これ最後まで、書いてお見せします。で、ベッセルの微分方程式、僕のやっぱりこの応用数学の、電気情報物理工学科で使っている応用数学の教科書ですね。こちらの第5章の中に、ベッセルの積分表示解っていうの、ベッセルの積分表示っていう話が載ってます。はい。ベッセルの積分表示というのが載ってます。はい。まだ教科書持ってる人、あるいは、買ってくださった方は、表紙ぐらいから見せていいけど、中身出しちゃうと、なんか出版社からなんか文句が来たりするので、ですね、ベッセルの積分表示っていうのが、この僕の教科書の中の、194ページに載ってます。これの194ページ、式 6.163、式100、6.163、165、そのあたりに載ってます。194ページのね。はい。で、この教科書のね。それで、それベッセルの積分表示って言うんですよ。で、ベッセルの積分表示、こいつ、なんていうか、この、積分表示解から当然導けるはずなんです。はい。で、導きなさいという話を確か課題に出したんじゃないかと思います。で、まずはこれちょっと、ここに、そもそもこの形が出てる段階で、ベッセルの積分表示っていうやつに、流れていくなっていうのはなんとなく見えると思うんですが、はい。とりあえず、ここから、まず、この話収束させます。はい。で、こいつで V を、決めますと、結果的に、という形まで来ましたよ、と。ね。ここからこれは Vθ が
E のプラスマイナス I ニューゼータと決まったからだよということね。はい。で、これで出てきましたよということになります。はい。そうするとこの上の式いらなくなるので消します。で、あとはこの下の式ですね。はい。で、下の式なんですが、これも V を入れてやります。そうするとどうなるかっていうと、これですね。これは結果的にはこんなような形になります。ああ、ごめんごめん。プラスのマイナス、I2なんだ。というような形になります。はい。これはやっぱりここにも、これを入れたんですね。ああ、だからこれはこうじゃないですね。ここは、これを使いましたよと、はい、でこっち側もここにこれを使いましたよということですね、はい、というようなことで出てくるわけです、はい、で C としての選択肢はどうなるかっていうと、一つの C の一つの選択肢選択肢の式ってどう書くんだろう。枝。月辺にこれでいいんですか。はい。これはどんなもんかって、とても、まあ、クイズはもういらないですね。消しますね。はい。でもって、こいつは、で、ここに原点あると、こういう積分度、これが、一つの選択肢になります。つまり、これ、きちんと、で、これは、Z のリアルパートが正の場合。だから、Z の、Z の範囲によって、これが、できるかできないか問題はあるんです。ただ、Z の、この Z の、範囲を制限すると、これができてきます。で基本的にはこの形に、この形に、やってやると、結局どうなるかっていうと、
これが、この極限が0になります。で、どうやって0になるかっていうと、愛が抜けた。この2つを示します。要するに、これ支点の値と終点の値がそれぞれどっちも0になっちゃうんです。支点の値と終点の値、要するにこうギューッと 無限に上に持ってった時の極限の値が両方とも0なので、0-0 で0になります。でこれ、示すのは、そんなに簡単ではありません。はい。ということです。で、あとはこいつ、それであとはこの、あの式ですね。で、これちょっと、ここのところは、一回消してと。はい。で、その上で、この積分論に沿っての、この、形なんですが、これを使って、変形していくと、ここから、ベッセルの積分表示という有名な式が出てきます。というのが出てきますので、それは、自分で確認してみてください。基本的には、それで出てきます。なんで出てくるかっていうと、ここを C1、ここを C3 というふうに書いて、ここを C2 としておきますと、実はこれ積分きちんと書いてやりますと C1 に対してのこの式ですね E のマイナス IZ の、サインのセーター D、プラスマイナス I ニューセーターね D セーターっていうのとこいつが0になるので、なので、W としては、マイナスパイからプラスパイまでで、セーターで D セーターっていうだけの積分に変わってしまうんです。で、これがベッセルの積分表示ってやつにつながります。というのにつながっていきますので、そこは自分で、確認してみてください。
はい。まあ、これちょっとこれ一回下に書いてたから、これいらないですね。はい。というようなことで、これで、ベッセルの微分方程式。で、こいつは実際にはここから何が出てくるかっていうと、ここから、第一種のベッセル関数が出てくる。こいつがにつながっていくというようなことになってきます。はい。ということで、これで一つベッセルの微分方程式の積分表示解が導かれることになるんですが、実はベッセル関数だけでですね、こんな分厚い本まで出てるんです。はい。なんでかっていうと、この、積分論の選択肢は1個どころか、ものすごくたくさんあるんです。その一つ一つに対して、Z の適用量の、領域が違ってきます。はい。適用領域が、それぞれに違ってきます。はい。で、なので、この領域で、だったら、この積分表示を使うと便利だよっていうのがですね、いっぱい考えられていて、それが一冊の本になっている場合もあります。はい。というようなことで、これ実はすごく奥が深いということだけ一言言っておきます。で、次回は、長期化微分方程式と合流型の長期化微分方程式、この二つに対する、積分表示解の話をしていきたいと思います。場合によっては長期化微分方程式だけになるかもしれません。はい。というわけです。それでは、今日はここまでにしたいと思います。皆さんごきげんよう。